吹き付けた部分が空気清浄機に。今日は一度の施工で長期にわたり殺菌効果を発揮するイオニアミストプロの凄さを紹介したいと思います。それでは会長お願いします。はい、こちらでは重点的に除菌している場所はどこになりますか？そうですね、みんなが使うサンドバッグ、あとストレッチのマット、はい、ウェイトマシーン、あとリングの中や、あとリングのロープとか。なるほど、さまざまな場所をやはり重点的に除菌しているんですね。はい、ではそちらの場所を測定していきたいと思います。では岸さんお願いします。それでは、測定をしていきたいと思います。お願いします。今回こちらにですね、マスキングさせて、いただいたんですが、はい、こちらの中の箇所を測定していきたいと思います。はい、わかりました。お願いします。はい、測定するのはどんな道具になるんですか？こちらがルミテスターという、機械なんですけれども、はい、この綿棒に、水をつけまして、はい、こちらでこう擦ります。なるほど、簡単に測定ができるんですね。はい、この作業で、はい、この面に付着している有機物の数を測ることができます。有機物にしかウイルスは付着できませんので、それがウイルスの数という、認識でよろしいのかなと思います。はい、あ、そんな簡単でいいんですね。はい、こちらに薬品が入っておりまして、はい、ウイルスの数を、こちらのルミテスターというもので、はい、あ、機械が出てきましたね。はい、こういった機械なんですけども、はい、こちらで入れて測定することができます。じゃあ早速測ってみたいと思います。はい、お願いします。あ、こんなに早く結果が分かるんですね。はい、約10秒。はい、すごいですね。やっぱお客さんもすぐ分かるから安心できますね。そうですね。はい、1273、はい、やはり多いですね。はい、こちらはあの数字としては、はい、何が基準になるか分からないから多く見えるかもしれないんですが、はい、あのとても綺麗な数値になるんです。あ、そうなんですね。やっぱり会長の努力の賜物ですね。あ、よかった。この数字を見れば、はい、毎日どれぐらい除菌をされているのかが分かります。あ、なるほど。はい、アルコール除菌とか次亜塩素酸水、そういったものとかであの消毒作業拭き掃除をされていると、うん、これぐらいが保てますというぐらいの綺麗な数字と思っていただいて。なるほど、構わないと思います。4桁でもこれはやっぱ綺麗な状況なんですね。はい、そうですね。例えば手のひらとかはもう2万3万という数値が手を洗った後でもありますので。そうなんですか。はい、手を洗った後でも。はい、わ、すごいですね。それを考えるととてもあの綺麗な、確かに清潔な4桁ですし、はい、綺麗な状況ですね今このサンドバッグは。はい、はい、と言えると思います。はい、はい、それではこちらにイオニアミストプロ、施工していきたいと思います。はい、お願いします。はい、イオニアミストプロ、こういった液体なんですけれども、はい、小さな道具で施工ができるんですね。そうですね、無色透明で、はい、この液体をこの専用のガンがありまして、うん、こちらに入れていきます。はい、小さいですね、はい、このガンも。匂いとかはどうなんですか、こちらの液体は。この液体自体もほとんど匂いはないんですけれども、はい、刺激臭というほどではなく、はい、水とアルコールと、酸化チタンしか含まれておりませんので、うん、匂いはアルコールの匂いぐらい、です。なるほど。よろしければ。あ、いいですか。はい、あ、本当だ。はい。あんまり感じませんね、そんな。はい、不愉快だというか、はい、アルコールの匂いはやっぱ。本当アルコールの匂いだけど。なので、まあ、こちらは口に入っても目に入っても、まあ、目に入った瞬間は痛いかもしれないですけど、確かに、まあ、あの人体にあの無害なもので、あの作られておりますので、安全ですね。はい。こういったの、あ、ごめんなさい。あ、全然大丈夫ですよ、どうぞ。人畜無害なもので作られておりますので、はい、保育園とか、はい、老人ホームとか、そういった高齢者の方、小さいお子様がいらっしゃる施設でも、安心して施工が可能になります。安全ですね、安心ですね。はい、これでもう施工の準備は完了いたしましたので、はい、こんなに簡単に終わってしまうんですね。はい、それではこちらに吹き付けていきたいと思います。はい、お願いします。
ちらで完了です。これで終わりなんですか？はい。たった30秒弱の吹き付けでしたけど、はい、これでしっかり終わるんですか？はい、こちらがとても細かな超微粒子の二酸化チタンを吹き付ける機械専用のガンとなっておりまして、はい、出た瞬間から霧の状態なんですね。なので極めて細かいコーティングが施されているという状態になりますので、こちらで十分効果を発揮すると思います。すごいですね。本当一瞬でびっくりしました。はい、ではまず吹き付けた直後の、はい、数値をまず測定してみようと思います。はい、お願いします。それでは吹き付けた直後の数値を測定していきたいと思います。はい、お願いします。水をつけた、はい、専門の綿棒ですね、はい、こちらで同じ回数表面を作ります。ドキドキですね、はい、先ほど1200ぐらいで、はい、それでもやっぱ綺麗だったものが、ね、とても綺麗な状態だったと思います。それがどこまで下がっているか、はい、この一瞬の吹き付けで、はい、それでは、はい、測定していきたいと思います。おお、3桁まで、はい、333まで下がりましたね。はい、こちら今吹きつけた直後の数値となっているんですが、はい、今回ですねこちら光触媒という、特殊な材料を使用しておりまして、はい、光が当たれば当たるほど、どんどん数値が落ちていくと。なるほど。継続して、有機物を分解し続けるという効果を付与されておりますので、あと15分20分後ぐらいにもう一度測定してみると、これよりさらに下がっているところをお見せすることができると思います。じゃあまた下がった数値が見られるかもしれないんですね。はい、楽しみですね。はい、サンドバッグより手に触れるものではあるけど、はい、そこまで目につかない場所だけど、やっぱり菌がここにもそうですねたくさんあるってことですね。はい、おっしゃる通りだと思います。はい、ではお願いします。はい、ね、会長がいつも綺麗にしている部分ですもんね。いや、ウイルスというものは目に見えるものではないので、こういった機械のおかげで数値化して、目で見えるようになっておりますので、かなりご安心いただけるのではないかなと思います。なるほど。それでは、スイッチオン。3470。拭いてもダメか。やっぱり残ってるんですね。そうです、はい、でも先ほども申し上げましたように、はい、とても綺麗な数値だと思います。はい、決してこれが汚れてるわけではなく、本当にドアノブとか、もう本来であればこういう場所何もしていない、ところが測ったら、ね、はい、1万2万という数値が平均で出てしまいますので、そうですよね、先ほど言ってましたもんね。はい、それに比べてはやはり清潔を保っている意識しているジムだからこその数値かなと思います。確かにそうですね。はい、それではこちらの箇所含む、リム全体に、ビオニアミストプロ施工していこうと思います。はい、お願いします。まずこちら施工箇所です、ね、ロープ細いですからね、やっぱ吹きつけるだけだとやりやすいですね。そうですね。こちらで十分施工だと思います。はい、すごい早いですね。一瞬でした。はい、合わせてリング全体施工していきたいと思います。はい、お願いします。施工が終了して一番最初に施工したこちらのサンドバッグに戻ってきました。だいたい30分ぐらい経ったんですけど、どれぐらいの数値が下がっているか測定お願いします。はい、それでは早速測定していきたいと思います。はい、
ほどと同様に綿棒で水をつけたものをこちらこすっていますが、さあいくつぐらいに下がるんでしょう。先ほどは3桁だったので、それがまたどれぐらいに下がっているかがドキドキですね。機械がこちら出てきまして、はい、それでは計測してまいります。はい、お願いします。お、139、はい、4桁、はい、最小1000ぐらいだったものが、はい、施工したすぐは300ぐらいだったとは思うんですけど、はい、こちら139まで下がるんですね。はい、はい、今日本で一番綺麗なサンドバッグだと思います。これはすごいですよ。嬉しいですね、はい、でちなみにこの139という数字なんですが、はい、まあ、数字だけで見たらすごく多く感じるかもしれないんですけれども、2桁、はい、に突入するときはです、ね、2桁っておそらおよそ無菌室と同じレベルだと、なるほど、言われているぐらいですので、これがいかに綺麗かというところですね。じゃあほぼ無菌室にあるものと同じぐらいのレベル、状態まで持っていったということですか、はい、すごい。これは、はい、でこの139という数値を維持しようとしかいう維持しようとする力が働き続けますので、はい、この後練習生の方がグローブで殴ったり、うん、触ったり汗が飛んだり、はい、してここにまた、飛沫が飛んだりとかですね、して数値が4000、5000ってなることはあります。あ、なるほど。ただこのように放っておいても数値が下がり続けるのを実証させていただきましたので、はい、この4000、5000になった後もまた15分、20分経ったらまたこの数値に近づいてますので、うん、その都度拭き取る必要がないと。じゃあずっと繰り返していくってことですね。はい、なるほど、すごい便利ですね、はい、なので、まあこれまで皆さん一生懸命その拭き掃除ですよね、営業後とか、学校とかであれば下校後ですよ ね、 そうですね、先生や職員の方、はい、一生懸命拭き掃除されてたと思うんですけれども、その手間が省けると、まあ決してあのいい加減してはいけないんですけども、今まで除菌していたところをしなくてよくなった分、他のところに除菌、細かいところに、ね、ってところですね、はい、はい、時間を避けるようになるんじゃないかなと思いますので、はい、ぜひそのようにご利用していただければと思います。いいですね、これは会長も嬉しいんじゃないですかね、はい、もっと違うところを掃除します。はい、では次に2番目に施工した部分に戻ってまいりました、はい、こちらも30分後ぐらい経っているんですけども、はい、最初は3000ぐらいでしたよね、はい、それが どれぐらいまで下がっているのか、はい、はい、測定お願いします、はい、この作業は何回見ても早いですね、やっぱり、はい、最初3000だったものがどれほど下がっているのか、はい、あります、はい、372まで、はい、こちら下がりましたね、はい、すごい、10分の1ぐらいまで下がりましたね、はい、ほっとくだけでこんなに下がるのはびっくりですね、はい、やっぱり、はい、今この状態、今室内の電気を消している状態なんですね。なるほど、はい、にもかかわらず、これだけ の光触媒の反応を起こしておりますので、これが電気をつけたもっと除菌分解が進みますので、先ほどのサンドバッグやこちらのロープ、電気をつけていたらもしかしたら無菌室レベルまでいっていたかもしれないですね。でもこれでも十分きれいになりましたね、はい、菌がなくなっていますね、はい、継続して分解作用が働きますので、この後も電気をつけたらおそらく2桁そういったところまでいく可能性は十分にあると思います。いや、素晴らしいですね、はい、マックで安心して、はい、
野口ボクシングジムで、足を流していただけたら。そうですね、はい、会長いかがでしたか、はい、こんな数値がどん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 下がっていって幸せですね。よかったです。ではシールの方を会長にお渡しお願いします。はい、ヨーニアミストプロ、施工完了いたしましたので、はい、こちら今日はありがとうございます、はい、ではこちらに入れさせていただきます。